昔々、1500年も大昔、鎌倉の深沢の山の中に底なしの沼がありました。この沼には体が一つで頭が五つもある恐ろしい竜が住んでいました。はやむことなく、村では毎年泣く泣く幼子を生贄として捧
貸し出すことにしました。そうして人々の望みが尽きかけた頃でした。
でした。その様子を深沢の山から見ていた御頭龍は、美しい天女を恋したって島へと渡りました。
火と水と私とあなたは同じもの。山と川、森と海、そして人も同じもの。共に生きる命を大事にすればよいのです。慈しめばよいのです。ゴズリュウは恋心を聞き届けてもらうために悪行をやめることを誓いました。ならばその心を信じましょう。あなたの妻になりましょう。しました。日照りの年には雨を降らせ、実りの秋には台風を跳ね返し、津波が来ればその体で波を押し戻し、村人たちに大変感謝されました。
かし、ゴズリュウの体はその度に衰えていったのです。江の島を見つめているのだそうです。